てこったー。なんであんなことになってるんだー。おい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 。おーい、助けてくれー。あれで、グラップルシュウ君、今、助けてくれって聞こえなかった？何言ってんだよ、ショベルカ君。おーい、助けてくれー。あー、助けてくれって聞こえたぞ。助けてくれー、助けてくれー。ちくしょう、どこから聞こえるんだ？ここだよ、ここだよ、助けてー。あー、なんてこったー。なんであんなことになってるんだー。新幹線くんたちが屋根の上に取り残されてるよー。みんな助けてくれー。おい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 、なんであんなところに新幹線くんたちがいるんだ。降りられなくなっちゃったよー。グラップルシュウ君、どうしよう。よーし、働く車のみんなに応援を頼むぞ。あ、応援が来たよ。ブーン、キキキキ。やあみんな、おいらはメーター、出っ歯のメーター。なんだかみんな楽しそうだね。メーターメーター、楽しくなんかないんだ。うわー、こりゃびっくりしたぞ。メーター、助けて。おいらの自慢のこのクレーン車も何の役にも立たないぞ。あ、助けが来たぞ。ブーン、キキキキキ。やあみんな、お荷物のことなら僕にお任せ。宅急便だよ。おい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 、宅急便くん。うわー、こりゃびっくりだ。はしご車くんとか高所作業車くんとか高いところを作業する車は来ないかな。グラップルシュウくん、わかったよ。僕の友達を連れてくるよ。待っててね。ピューン。宅急便くん、頼んだよ。新幹線くん、大丈夫かい？怖いよー。あ、宅急便くんが助っ人を連れてきたぞ。ブーン、キキキキキ。いやみんな、僕は救急車だよ。怪我人はどこですか？おいおいおい、宅急便くん、まだ怪我はしてないじゃないか。あ、そうだったね。ちくしょう。宅急便くん、だったら消防車を連れてきてくれ。消防車くんならはしごがあるから助けることができるだろうね。消防車だね。わかったよ。じゃあ行ってくるよ。ピューン。新幹線くん、大丈夫かい？怖い怖い。首が疲れてきちゃったよ。よく見るとN700系新幹線くんもいるんだね。メーター、そうなんだよ。助けてくれー。お、宅急便くんが消防車くんを連れてきたよ。キキキキキ。お待たせ。消防車くんを連れてきたよ。みんな、火事はどこですか？おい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 、はしご車くんを連れてこないとダメじゃないか。あ、そうだったね。ズデーン。宅急便くん、頼むぞ。キキキキキ。どうしたんだい、さっきから。おー、はしご車くんじゃないか。うわー、なるほど、そういうことだね。よし、じゃあ僕の自慢のこのはしごを伸ばして新幹線くんを助けるぞ。さあ新幹線くん、もう大丈夫だよ。おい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 、はしご車くん、全く届いてないぞ。ダメだ。僕はまだ子供だから届かないよ。ブーン、キキキキキ。おやおや、みんなどうしたんだい？ミキサー車くんでもちょっとダメだな。キキキキキキキ。どうしたんだい？楽しそうだね。パンダを運ぶパンダ輸送車だよ。ちょっと違うな。キキキキキ。ゴミのことなら僕にお任せ。ゴミ収集車だよ。ちょっと違うな。キキキキ。市営バスだよ。ちょっと違う。キキキキキ。ダンプカーだよ。違う。キキキキキ。パトカーだよ。違う。怖いよ怖いよ。助けてくれー。なんてこった。キキキキキ。高所作業車だよ。おー、待ってたよー。高所作業車くん、早く助けてあげてくれ。なるほどね。僕に任せて。僕の後ろのこの部分をピューンと伸ばすよ。さあ新幹線くん、早く降りておいで。なんてこった。高所作業車くんでも届いてないぞ。届かないよ。よし、こうなったら僕の上に高所作業車くん乗って。ゴミ収集車くんがまずここに乗るよ。その上に路線バスくんが乗るよ。そしてその上に救急車くんが乗るよ。高所作業車くんじゃなくても助けれそうだぞ。じゃあみんなで頑張ろう。救急車くんの上にダンプカーくんが乗るよ。おお、ちょっと乗れないぞ。ダンプカーくんは逆さまで乗ったよ。おお、あともうちょっとだ。重たいよ。早くしてくれ。もうちょっとだぞ。よし、この上に高所作業車くんが乗るよ。よいしょ。おっと、やばいぞ。わあいてちくしょう、どうすればいいんだ。働く車のみんなが一生懸命頑張ってるっていうのに、新幹線くんを助けることもできないよ。くそー。僕ははしご車、こんなピンチなのになんて無力なんだ。
僕がもっと大きかったら、みんなを助けることができたのに。キキキキキ。どうしたんだいさっきから。おー、はしご車くんじゃないか。そういうことだね。自慢のこのはしごを伸ばして、新幹線くんを助けるぞ。さあ、新幹線くん、もう大丈夫だよ。おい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 、はしご車くん、全く届いてないぞ。ダメだ。僕はまだ子供だから届かないよ。痛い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 。新幹線くんを助けることができないよ。よーし、一か八か、あれをやってみるぞ。神様、僕に力をください。大きくなれ、大きくなれ、大きくなれ、大きくなれ。なんだあれは。はしご車くんが大人になったよ。よーし、僕が助けるよ。新幹線くん、待っててよ。ウィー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 。おー、消防車くんのはしごが届いたぞ。消防車くん、ありがとう。はしご車くん、助かったよ。みんな、今回はありがとね。みんなも屋根の上に登って遊んじゃいけないよ。チャンネル登録お願いね。なんであんなことになってるんだ。おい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 。さあ、新幹線くん、もう大丈夫だよ。大人になったよ。